皆様こんにちは。私の名前はメメット・コルバンです。私はウイグル出身で、今カナダに住んでいます。以前東京医科大学で勉強して、免疫と解剖学を勉強して、いろいろ専門学校で解剖学、精神医学、内科学などを教えました。だから今回皆さんにいろいろですね、健康について自分の分かる範囲で自分の知識を伝えておきたいと思います。どうぞよろしくお願いいたします。それでは前回の心配するな、勇気を出していきましょうという本の続きを翻訳していただきます。体の中の胃と腸を守りたいと思ったら、心配しないことが一番。心配、不安になったら免疫力が落ちて風邪とか病気になりやすい。寝ること、音楽を聴くこと、笑うこと、パーティーすること、さらに一番大事なのは寝ることの質で健康をキープすることです。生活のポジティブ面、あるいは良い面を探してください。以上のことをしっかり守ることができたら、健康と幸せを手に入れる。心臓病に抱えているお医者さんたちは、田舎の方々に比べたら平均的に20倍も高いとの統計があります。このことからお医者さんたちの自分の専門のためにどんなに高い責任を持っていることがわかります。いつも緊張な気持ちで心配だけを生活する人は腹痛、関節炎になりやすいし、もっとひどくなったら麻痺になる可能性が高い。ニュルネル大学の医学研究所で働いている有名なドクターロッソー・シスシルは世界中で有名な関節についての教授です。彼はこんな病気になった主な原因は以下にまとめました。負債のどっちかが突然相互になること、経済的に発生した不幸あるいは経済問題をたくさん心配すること、孤独あるいは後悔すること、長時間恨みをキープすること。以上の4つの心理的な原因はもちろん原因のすべてではない。関節病の種類はたくさんあります。このドクターの指示したこの4つの原因はその関節病の原因としての主な原因です。世の中に女性の方々にとって一番敵と言ったら、長時間続いた心配と不安なことです。こういうことが続いたら女性が老けしやすい。こんな心境でいつも失望感、不信感に落ちて顔色が悪くなって顔のシワが多くなり白髪も多くなります。もっとひどくなったら髪の毛が薄くなって全て落ちるかもしれないです。神経的なショックを受けた患者さんはなるべくちょっとずつ動いた方がいいです。例えば釣りに行ったり、散歩をしたり、傘をフィックスしたり、ダンスをしたりなどなど行動に移ったら、過去の悲しいこととかが忘れる。なるべく考えないようにしましょう。自分が大嫌い、自分の能力と才能を無視することはいろいろな神経的な病気、例えばうつ病、神経病などの主な
原因の一つです。大勢の人々は心臓の機能が停止することなく働くと思います。実は心臓が毎回収縮した時に1回短時間に停止する、あるいは休む。もし普通1分間に心拍数が70回と計算したら、一日中心臓の働きは9時間にもならない。だから心臓の一日中休む時間はトータル的に15時間とははっきり言えるでしょう。重い心配症の患者、あるいはうつ病の患者のベストな治療方法は、彼らが一番信頼できる人に自分の苦痛、あるいは悩みなどを勇気を持って言い出すことです。睡眠について、あるいは寝ることについて、患者さんの亡くなることは絶対的に眠らないことではない。多分患者さんのその眠れないことに対してすごく心配、恐怖することと言えるでしょう。我々が感じるかもしれないが、大自然に人間のパワーを超えるもう一つのパワーが我々を保護している。そのパワーが我々を無事に翌日まで連れてくる。眠れないことを治療するもう一ついい方法がある。それはなるべく体力的に激しい運動をすることです。例えばスイミングする、走る、山を登る。重い体力的に運動することで体力が落ちたら自然に眠くなる。もしあなたが重い不眠症になったら、以下の4つのルールを守ってください。不眠症が治る可能性がかなり高いと思います。第一、眠くがない場合はベッドから離れてください。眠くなるまで仕事したり本を読んだりしてください。第二、はっきり言うと世界中に不眠症になって死んでしまった人は誰もいません。眠れないといつも心配することは不眠症よりも怖いです。第3、体の筋肉はなるべくリラックスしてください。体がリラックスしたら思考、あるいは考え方と神経も自然にリラックスします。第4、たくさん動いてください。あるいは運動してください。疲れたら自然に眠くなります。睡眠を断って死ぬ人は誰もいません。さらに睡眠を断ると思っても不可能です。人間の意志、あるいは威力がどんなに強くなっても大自然のパワーよりはもっと弱いです。以上です。じゃあここでこの本の翻訳が終わりました。ご登録とごシェアよろしくお願いいたします。ありがとうございました。